うしたの？病院怖いよ。大丈夫。痛くないし、先生も優しいからね。わかった。僕、頑張るよ。えらいえらい。くんたんくん。はーい。こんにちは。こんにちは。さあ、そこに座ってください。やっぱり怖いよ。大丈夫。見せてもらうだけだよ。はい。じゃあ、もしもしさせてね。今度は喉を見てみるよ。できるかな？もうちょっと大きいお口、できる？もう一回、って言ってみて。はい、上手にできたね。では、お薬を出しておきますね。ありがとうございます。みんなも手を洗ってうがいをして風邪をひかないようにね。バイバーイ。辛すぎー。カレーライス、美味しいよ。ママ、カレーライスが食べたい。いいよ。レッツゴー。イエーイ！お出かけ楽しい！カレー屋さんはどこかな？ここかな？じゃあ、ここかな？いい匂い。ここだ。イエ甘口一つに中辛二つ。お待たせしました。どうぞ。いただきます。美味
味しい。辛すぎ。ほら、お水飲んで。ああ、よかった。治った。激辛スパイス入れすぎたらダメだよ。ごちそうさまでした。ごちそうさまでした。もうダメ、もうダメ、もうダメだ。もうダメ、もうダメ、もうダメだ。
ごちそうさまでした。Let's go! お買い物に行くよ。どれにしよっかな。
た
いただきだ。やるじゃないか。これは強敵だな。
受けてみろ奥義。さあ行くぞ。やるじゃないか。Come on. Yeah.
よいしょください。よいしょくださはい。